広さ109エーカーのローマの中にある独立湖、約18メートルの塀に囲まれ、24時間体制で200個の監視カメラがモニターしてる。これより難関がデビアンだけでも取引相手取らない。デビアンが捕まったと知ったら相手は何言ってんの？デビアンを捕まえりゃどうしたって相手に消えちまうだろ。近い。そうか。ピント合わない。侵入ポイントはここ。バッタンの塀沿いに